顔認識。数年前のこと、俺はとある企業で、とある研究チームの一員だった。といっても、白衣を着て薬品を扱うような研究職じゃない。俺たちがやってたのは、カメラの顔認識システムとその応用の研究。一台のメインコンピューターにアプリケーションを入れて、そこに各地の防犯カメラの映像を送ると、顔を認識して ID0001 は X、次に Y、次に Z を通った、ってログを勝手にどんどん作成してくれる、みたいな。ただそんなのは当時でも結構ありふれてたから、そのベースとなる顔認識アプリケーションに、じゃんじゃん機能を加えていくことになった。数打ちゃ当たるってやつだな。最初に取り組んだのは年齢推定の実装だった。聞いたことあるんじゃないかな。メカニズムとしては天気予報と同じで、あらかじめ顔と年齢をセットで数千通り読み込ませておいて、カメラが顔を認識したらその正解リストをもとに予想値を弾き出すって感じ。シンプルな方法の割には精度が高くて、試験段階でも4割くらいはぴったり当てて、あとは誤差プラマイ8歳程度。結構面白かった。でもまあ、年齢推定なんてのもいろんなとこが挑戦してて、もっと独特なものを実装せねば、と奮闘していた。幸い俺たちの手元には、大量の顔写真と個人情報サンプルがあったので、いろいろと試すことができた。名前、学歴、出身地、などなど。さすがに名前予測は無理だった。ああいう離散的なものはコンピューターには理解できない。だが驚くことに学歴推定、これは中卒、高卒、大学卒、一流大学、の4パターンだったが、これは6割近い正答率を誇った。また出身地も、北海道から沖縄までの連続的な値としてコンピューターに認識させると、都道府県レベルで 10% 近い正答率だった。なんだ 10% か、と思うなかれ、これは結構衝撃的だった。年齢の推定は人間でもおおよそ当たりはつけられるが、出身地の推定を10回に1回もぴったり当てられる人はそうそういないだろう。要するに十分量のサンプルがあればコンピューターの推論は割と当てになるってこと。ここまで前書き。本題はここから。ある日チームでも結構マッドなサイエンティスト。仮に A とする。A が余命推定やってみようよと言い出した。当時全盛期だったデスノートの影響でも受けたんだろう。しかし個人情報サンプルには当然ながら余命なんて欄はない。撮影年、没年が分かっている歴史上の人物の写真でも使えばいい。白黒でも認識精度に大きな影響はなかっただろう。もちろんカラーのサンプルに比べると精度は落ちるが、顔認識のメカニズム上ほとんど問題はない。しかしそれではサンプル数が足りないのでは。要は、顔と撮影日と死んだ日が分かりゃいいんだ。天才やら事故やらの被験者を使えばいい。ちょっと待て。それじゃあ外発的な要因で死んだサンプルが混ざることになるぞ。それでいいんだよ。とニヤニヤする A。どうやら奴は、相棒からその人の健康状態を推定し、というのではなく、いわば道端の占い師まがいのことをコンピュータにやらせるつもりらしい。死者をサンプルに使うことには少なからず抵抗があったが、その頃の俺たちは好奇心旺盛な奴らばかりだったので、すぐに手をつけ始めた。
毎日毎日ちまちまと写真、没年日マイナス撮影日イコール余命を入力していき、数週間でサンプル数は2000に到達した。そして試験運用。といっても、正解がわからないので誤差計算もしようがないのだが。最初に試したのは俺だった。システムを起動し、カメラの前に立つ。すぐに顔に照準が定まり、コンマ数秒の計算の後、弾き出された答えは、60だった。男性の平均寿命が80代であることを考えると、いい線いってるのでは。言い忘れていたが、俺たちは皆20代前半で、リーダーだけ30代。次々と他のメンバーも試してみたが、やはりサンプルが少なかったのか、答えはバラバラ。23、112、75、42と。結構無茶苦茶な答えばかりである。一番強烈だったのが A で、なんと余命0年を宣告されてしまった。やはりコンピューターに占い師の真似事をさせるなど無理だったのかもしれない。だが手動で2000ものサンプルを打ち込んだだけに、このままお蔵入りとするわけにはいかない。一晩ログ自動生成モードにして、会社のサーバーに保存されている様々な場所のカメラ映像を擬似的に読み込ませた。翌日コンピューターはしっかりと何千もの認識ログを吐いていた。統計処理を施すと、興味深い事実が浮かび上がってきた。撮影場所によって、その推定値に大きなばらつきが見られるのだ。読み込ませた映像の中でも、例えば小学校で撮影されたカメラの余命推定平均は106だった。これは全ログの平均値46に比べて、はるかに大きい数値である。逆にそれを最初に下回ったのは、サービスエリアで撮影された映像で、その平均値は38だった。車に乗っている奴は早く死ぬ、とでも言いたいのだろうか。以下平均値はどんどんと減少していき、余命平均ワースト2位は、県内のある老人ホーム。平均値は15。最下位は、お察しの通り、病院だった。なんと、平均値4。いや、ちょっと待て。病院とはいえ、いくらなんでも余命平均値4年というのはおかしい。部活で怪我をして運ばれてきたような、まだまだ先の長い子供だって大勢いるはずだ。何かエラーが発生したのかもしれないと、生ログを参照した。そして、思わず声を上げてしまった。ID1234、バリュー34、この場合34というのは推定余命を示すんだが、といった書式でずらーっと書いてあるんだが、34とか50みたいな普通の数に混じって、いくつも存在してはならない数が記載されていたのだ。負の数である。念のため、他の場所のログもざっと確認してみると、マイナス付きのものはどこでも2、3個は発見されたが、病院のログほどではなかった。文字通りに解釈するのであれば、余命マイナス3年というのは、死んでから3年経過ということになる。余命マイナスのものが極端に多いおかげで、余命平均値が大きく下がってしまったのだろう。と、冷静さを保とうとする努力はしたが、もう全身嫌な汗が出っ放しだった。
その後チームで話し合いを重ねたが、嫌な結論にしかたどり着かなかった。すなわち、余命推定などというのは、誤差が大きすぎて当てにならない。あるいは、私たちの周りに余命マイナスのものが平然と闊歩している。当然採用したのは前者の結論。上層部には顔認識を利用した健康状態の調査をしていたことにして適当な報告書を書き、これは元から予定していたことだったが、このプロジェクトは闇に葬り去られることとなった。私たちは毎日何百もの人々とすれ違い、目線を交わしている。その中に、余命マイナスの顔はない、とどうやって言い切ることができようか。そうだ、重要なオチを書き忘れてたよ。A は、余命ゼロ年宣告を出されてから1年経たずに本当に死んでしまった。通勤ラッシュ時にホームから大ジャンプを決めたらしい。なぜコンピューターにそれが予測できたのか、全くわからない。コンピューターが知り得た情報はサンプルと対象者の顔だけである。しかし事実として、A は宣告通りに死んでしまった。死相という言葉がある。人がもうすぐ死にそうだというのがなんとなく分かってしまう能力者がいるのだと。非科学的なことは信じたくないのだが、この事件以来、俺は防犯カメラと人混みが怖くてたまらなくなってしまった。よほどの生命の危機や必要に追われない限り、病院にも近寄らないようにしている。